今からシシトウをやっていきたいと思います。で、今回はキーボードでやっていきたいと思います。で、今回は音量小さめです。900円か。もう一回行くか。危なっ。300。次、乙女。100件です。どうだ。280円分か。どうしよう、高級化だけやろうかな。じゃあこれやって終わりにします。
300全部。じゃあこれで終わります。バイバーイ。